はい、どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、おはようございます。アーノルズ長谷川です。バイオハザードレジスタンスやっていきたいと思います。さあ、今回ね、アップデートによっていろんなスキルがまた追加されましたね。アネットで言えばこちら、パッシブスキルにエプシロン系とゾンビ剣トリッカーの体力と攻撃力を大幅に上昇させるっていうのが追加されました。まさかの犬トリッカーをね、パッシブで強くするとは。で、もう一つはこちら、V アクト。強化されたクリーチャーは倒れてもすぐに起き上がり死んだふりをしなくなると。また移動できないうちにノックバックされなくなるよっていう。こちらですね。でも、正直、犬型、このリッカー型使うとしたら、これはあんまり意味ないかな。なので、今回ディフェンスにしました。クリーチャーを強化すると受けるダメージが軽減されると。で、猛獣使い。15秒ごとにジーバーキーの付近に犬が出てくると。で、この犬はもう初めからね、凶暴化ついてるので、足が速いと。んで、ゾンビ犬3体と、左ゾンビ2体で。で、装備がこちら。体力をね、めっちゃ上げました。やっぱね、このパッシブで犬とリッカーも上がってるのでね、さらに上げると。あ、で、デッキこちらね。リッカーと犬だけです、クリーチャーは。で、あとは銃ね。マシンガン、ライフル、ネッチョリ弾。んで、強化弾はバイオエネルギーと再生。しかもこのプチュンプチュンってやつね。ガスじゃない方ね。んで、高効率運用のクリーチャーと、高効率運用の銃器と。んで、モジュール入れてます。やっぱね、デッキ3つ、モジュールもう1個入れちゃうと、2枚でこうやりくりしないといけなくなるんでね。やっぱこの3つ、使えるようにしてこの効率運用を使ってね、ガンガンコスト下げて使っていくっていう感じで、その体力を上げ、さらに銃器によるダメージを増加、対抗系バレル2でね。で、改造ギア2で銃器の組み立て及び解体にかかる時間を短縮してます。まあ、これによってこのね、強化弾もね、パパッと撃ってすぐ帰ることができるので、相性がいいという感じですね。まあ、なんでこれかっていうと、今ね、マーティンのスキルでなんだろう、フラッシュでバフを全部消せるっていうのがあるんですよ。フラッシュ閃光弾もそれの効果が乗るんですよね。なのでクリーチャーよりやっぱ銃器の方がいいんじゃないかなっていう。だから多分ね、これからまたニコライめっちゃ増えると思います。本当に増えると思うんで、新環境楽しみましょう。では行きます。さあ、相手はベッカ、ジル、マーティン、サミュエル。バレリーがいないですが、まだね、全員のスキルしっかり把握してないんですが、サミュエルは体力が低ければ低いほど攻撃力アップで、マーティンはフラッシュと閃光で、相手の強化を全部消すっていうクリーチャー強化。最悪よね。で、ベッカがね、なんだっけな、なんか弾数減らす代わりに、クリーチャーが弾ドロップしないってやつだったかな。なので、まあマーティンが怖いんですが、一応マーティンメタの銃、まあメタにもなってないか、銃器じゃ。マーティンがマジで有能すぎるんだよな今。クリーチャーも止められるし、銃器も効かなくなってるから、感染でしか止められないよね。間違いました。ほい。よし、とりあえずじゃあ、ほい。消して。まあ、エネルギー回収しに行くか。すげえうるせえな。ほい。よいしょ。ほい。よいしょ。私は時間を稼ぐ。すげえ言ってる。どういうつもりですか。はい、ドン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 。やりきれんか。はい、動かないの。はい、リッカー出しとく。よし、いけるか。あ、でもあっち行っちゃダメだ。あっち行っちゃダメだ。それを使うの。よし、あ、ワンコでも出しとくか。ワンワンじゃないのよ。ほい。そい。締めときたかった。何してんの？
本当に本当に何してんだろう。よいしょ。はい、まあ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 。こっちか。全然見れてなかった。逃げてみれば。よいしょ。汚いやり方。よいしょ。ここ閉まってる。ツイン。ほい。オッケー。うん、銃来ないか。よし、まあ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 、オッケーオッケー。さあさあ、こっからですよ。電気消して、どうしようかな、どっからこう撃とうかな。赤木の扉ね。マーティン防弾だろうから、よいしょ。まあエネルギー貯めとくか。よし。あなたたちの努力は人類に大きな危険を招いてるだけよ。よし。OK。ここで一気に一発で決めきらないと、これは。よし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 。エリッカーが行ったら4番から撃つ。OK。さあ、閉めとく。えい。リッカー、リッカー何してんの？みんな下がってて。鍵開けは私と。どうぞ。終わらせるのに必要なものはすべて。すん。次は俺がうまくやるから。ほい。リッカー何してんの？マジで。マジでリッカー何してんすか？起こされたか。ほい。よいしょ。これリッカーは、ほい、何してんのあいつ。なちょ、何してんの本当に。何してんすか。いやマジで。リッカーそこでちゃんと動けてたらマジで勝ててたよ今の状況で。ほんとバカな子。でもそこが愛らしい。絶対なんて言うと、でも自由は掴ませない。またちょっとアホの子がどっか行っちゃうかもしれないんで、はい、こういうとこ置いときますか。よし、 OK。 んでちょっと銃器高効率使って、こっち。んで野蛮な力が必要なら、どうだ。あー、食らってるのね。よいしょ。あれはもうごめんだ。おい、今助ける。行けワン子供、やめたまえ。これでもう馬鹿になんかできてやるぞ。バイバイ。でこっちか。よし、さあバーキン音大。さあそいでこっちか。ドン。で今回犬なんで、よいしょ。よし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 。お。よいしょ。よいしょ。ケイ。行け。たくさん出てこい。よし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 。お、噛んでるね。ナイス。これあったら、あ、死んだろ。おい、なに。よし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 。おい、あら、メッカも死んだぞ。犬たちの攻撃力高いっすからね。こいつ、さ、お、これ火炎か。火炎じゃなければ死にます。よいしょ。さあ犬たち、犬たち、よいしょ。よいしょ。さあ入れよ犬。そろそろ、よし、できたできたできた。いけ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 、噛む。間に合わなかったな。
いお前も。ほら今使ってませんでした。あ死んだ。よし。オッケー。勝利。全く予想通り。完璧とは言えなかったな。もうすぐ終わるわね。さあ、いいですね。ただまあ初めのちょっとなんかよくわかんないムーブしてましたからね。これであなたはもうおしまい。第一エリアです。まあでもまあ結局みんな動くようになったからまあ、うん、バレリーもいないしな。でもやっぱマーティンのフラッシュはえぐいですね。やっぱ強化消されてたもんな。そんな強化モリモリ構成じゃない方がいいですね今クリーチャーは。あとガスじゃない方がいいかもね、うん、ガスで2コス使ってすぐ消されるぐらいだったら1コスでパッとつけてってのがいいかもしれない。うん。さあ相手はバレリー、ジル、ベッカ、ジャニアリー。あ、マーティンいないんか。でさっき気づいたんですけどマーティンあれですね、フラッシュで効果消す代わりに防弾じゃなくなるからやっぱ銃入れといた方がいいですね今クリーチャー型でも。マーティンメタとして銃を入れといた方が絶対いいね。うん。生かしておくわけにはいかない。研究をここで終わらせないと。うんでここはあれだ。よいしょ。さすがにリッカーまでは間に合わんない、ね、考え直して。よいしょ。それを解く必要はないので今犬単体で置いたところであんま意味ないから閉めといて。残念ね、このルートも使えない。あなたの戸締まり、うん、自分で何とかするわ。きっと見つかるわ。かこんなのこの鍵開けの天才を褒められると思ってるわけ。よし、外さない外さないわ、こっちも。よいしょ。なんかロケラン持ってる。よし、撃ったぞ。ベッカに渡そうと思ってたのに全然渡せなかったってやつか。で今回普通に体力アホみたいに高いので、よいしょ。はい、さあリッカーと犬出して強化しておく。で重機をコスト下げておくと、うん、先にこっちかな。 OKOK。よし。あなたたちの死はさらなる確証を。この実験とその副産物。よいしょ。危険すぎる。オッケー。すい。出ていい。閉めて。それを安全な場所はないわよ。はい、何？嘘。バレる。はい、逃げます。オッケー。お、元気いっぱいですよ。俺はやる気あるぞと。いいですね。オッケー。開かずの扉ね。おーい、よし頑張れ。あ、死んだ？死にました。ほい、よし、オッケー、リッカー、よし、いけ。よしよしよし、締めとく。ただちょっと事故ってますね。よし、ここでちょっとバイオエネルギーしてもらえないかな。難易度を変えてあげる。オッケー。体力高いな、やっぱ。終わるわね。いけ、ここでエネルギー回収してマシンガン使わせてくれ。あ、もう入ってる。うっ、カメラ固定か。これはきつい。よし、オッケーオッケーオッケー。閉めといて。お、死んでる。そろそろカメラ固定切れんじゃない。させるかい。あ、起きたか。ほい。あー、くそ、単に尻に寝ばくんをぶっけただけになっちゃった。よし、ちょっと一家のコス下げてこう。驚いた。意外ね、もっと激しい抵抗に備えてた。
うん、リッカーここまではさすがに来てくんないか。マルウェアされてる。ここもマルウェアされてるか。うん、まあまあいいでしょう。そのしぶとさは称賛には値しない。人類を破滅に導く。オッケーオッケー。さあ、こっからゾンビ犬3体来るので、やっぱね、ゾンビ犬1体出したところでっていうのがありますから、3体でようやく。よしよしよし。どうやってここまで来たの、うん、生かしておくわけにはいかない。やっぱコスト下げといたからよかった。ここに出しても向こうまで逃げられるから。よいしょ。 OK。 よし、ロケランぶっ放されそうだな。よいしょ。んーで、よし、締めとく。うん、ここをこっち側に向けといて、マルウェアか。よいしょ。何個か身がついてるの。壊せて開かない。よいしょ。そんな悪いことママに教わったの。おい、うん、ロケラン、くそ。よいしょ、ほい。ちょっとここで一旦時間稼ぎしよう。ほい、よいしょ。ロケラン使ったし、よいしょ。で、ちょっと待って、よいしょ、よいしょ。こっちにさせて、よしよしよし。削ろう。よいしょ。欲張るやつは死ぬ。おい、さあ出てこないと。あ、出てきた。なんか出てきちゃった。グレネードある。あ、目打ってるな。間に合ってね。犬頑張れ。よし、ナイス。オッケー。みんなこんな風に死ぬな。オッケー。いや、突破したな。明日が、身を委ねて、よいしょ。さ、オッケー。ナイス。これ当たんないとどうかと思います。よし。とりあえずジャニアリーだけでも持ってってくれ。まあいっか。よし、ほい。オッケーオッケー。よし、バレリーが孤立してる。カメラ固定か。よし、オッケーオッケー。さあ入ってこい。さあおいで。終わりだ。そして乗り移る。よし、オッケー。ラグ。ほい、締めて。さあ、リッカー、ちょっと犬意識して出さない。んで、再生を。よし、オッケー。よし、さあ、私の銃とあなたの銃どっちが強いかな。オッケー、私の方が強かった。処理ということで、今回は強くなったリッカー、そして犬。これね、やっぱ銃入れとくといいです本当に玄関機は絶対銃必要。では次回もお楽しみに。チャンネル登録まだの方はぜひともお願いいたします。ではまた。